ということで、まあ、引き続き南ちゃんと今対決してるんですけども、今回このラスト3ホールはですね、はい、ガチ対決をしたいと思います。イエーイなんですけども、まあ、あのガチといってもですね、すいません、私はやっぱハンデをいただかないと無理なので私に、はい、一応4打差ということで、はい、いただいていいですか。はい、もちろん。じゃあそれでちょっと3ホールやって、はい、最後の勝負ですね、やっていきたいと思います。意気込みは、意気込みは、はい、このまま完全勝利したいです。おー、かっこいいまあそうですよねまあ私の意気込みはあれです、もうここだけは勝ちたいということで頑張ります、はい、じゃあやっていきましょうか。はい、お願いします。わ、なんか久々だ、ドライバー打つの。そうですよねさっきから打ってなかったから。わあ、ちょっと見入っちゃった。まあ大丈夫かな。うん、出てきましたかね、ありますかね。 OK、 あると思います、ね、16番ホール340ヤードのパー4です。ちょっとね、あるんですけど距離は。でも左かも。あ、危ない。せあれ大丈夫ですかね、バンカー。あー、ビハーフハーフですね、うん、ハーフハーフちょっと危ないかも。ちょっと日傘いつも差してるんですか。差してます。ちゃんと徹底してますね。徹底してますね。日焼けはしたくないんで、なるべく。そうですよね、はい、女性そうですよね。あとなんか、うん、日傘さしてるとなんか疲れにくいです。あ、そうなんですか、はい、やっぱ日光を遮るから。そう、そっか、そういうところでもちょっとね、温存しとかんと、うんうん、全然違いますね。あとなんか対策あります、夏の対策とか。夏の対策は、うん、焼けたらパックするとか。あ、焼けたらパックするんですか。焼け、なんかちょっと今日焼けたなみたいな、 あるじゃないですか、はいはいはい、そういう時は。そっか、水分補給って意味で。あれ、私あ、バンカー入っちゃってる。あ、ほんとだ、私バンカーで、ひなみちゃんは。私は、あれあれ、あった。お、こんなところに。どこ。あ、打てます。打てます。6番で打ちます。おー、うまい、ナイス。うわ、入っちゃった。ナイスアウトです。ありがとうございます。8ですか。6です。6で打って6で、うわ、難しい。うわ、とりあえず出ればいいです。出したいです。お、ステイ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 。結構いっちゃった。あります。ある、ある、あります。あると思う。よいしょ。ねえ、
ナイス。ナイス。よっしゃ。めちゃくちゃうまい。来ました。これはすごい。やりました。ありがとうございます。よかった。ナイス。全然ライが違いました。うまっす。これは入れたい。もうまっすぐまっすぐまっすぐ。ああもったいないです。もったいない。これはしてる。あーこれはね良くないよ。でボギーですか。だからこの一ホールでもうそのまま今のお手ですね。17番ホール175ヤードのパー3です。はい、はい、じゃあ南ちゃん白から。白から今は1打差なので。1打差、はい、はい、頑張んないと。もうちょっとだ。みなみちゃんがちょっと余裕になってきちゃった。ダメだダメだ。戻ってきた。おお戻ってきた。ナイス。ドライバーで行きたいと思います。ちょうどいいですか。ぐらいなのか行かないかなと思います。ちょうど。おお、すごい。めっちゃいい。おお、すごい。めっちゃいい。オーバーするんだな。あれ惜しい。あれ惜しい。いった感じ、いったと思ったんですね。あれ、すごい、ナイスじゃない。いいところ。ありがとうございます。ありがとうございます。ゴルフいつからやってるの。ゴルフは10歳からやってます。10歳からやってて、ずっと結構伸びてきたんですけど、距離は伸びてきました。一番大きかったのは中学生の時にシャフト変えたら、すごい飛距離が伸びるようになる。へー、あ、じゃあ完全に合ってなかったんでしょ。多分ちゃいましたね。これ入れないとあれですよね、童貞になっちゃう。やだ。1個リードしときたい。おお、いい。ナイス。やったー。ナイスパー。入った。素晴らしい。ということで、まだ1打差です。ナイス。で、次、ラストホール。ラスト、パー5。いい勝負ですね、なりましたね。いい勝負。よし。もうほら、だってこれで勝負ついちゃったら次のホールがまた意味なくなっちゃうから。よかったです。18番ホール、469ヤードのパー5です。
待ってください、もうどれくらいだと思ってたんですか。150いってないから。え、何倍あります。私67です。あーですよね、もうモデルさんやもん。オッケーオッケー。はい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 。来ましたね。オッケー。よっしゃー。完璧。ありがとうございます。ちょっとお腹空いた、お腹すきましたね。結構あれですか、なんかおつまみとか、入れとくタイプ。いや、入れとかないタイプです。え、試合とかどうするんですか。もし試合の時とかも、試合の時全然もうお腹すかないです。あ、もう逆に入っちゃってるから。へぇ、全然おやつ食べないです。普通のプライベートもして、プライベートも食べないです、ほぼ。ちゃんとね、節制してるんですね。体のこと考えて。ちょっと打ち上げ放題の日みたいになってるんで、ちょっと有利します。おお、いい当たり。あー、惜しい。放題クリー。ありがとうございます。やった。あ、あー、バディが56でいきます。ありがとうございます。ナイス。大丈夫です？全然 OK です。よし。ナイス。ありがとうございます。こんなの OK じゃないですか。では、お先やります。はい、どうぞ。これが入ったら、なみきちゃんの鍵です。またプレッシャー大事です。これ入れればですね。入れたら勝ち。ストップ。これ入れたら勝ち。入れなくてもどうで。いやでも入れない。負けはない。よし、これ入れましょう。これ入れてもいいよ。お、よかった。ありがとうございます。はい、ということで、ということで、この3ホールガチ対決しましたが、引き分けでございます。引き分けでした。いやー、どうでしたか今日、このね、3ホール最後、ガチでしたけど。あ、楽しかったね。本当ですか。はい、よかった、そうやって言ってもらえて。いや、私も今日、本当に調子が良くて、多分視聴者の皆さんが一番分かってると思うんですけど、今日調子いいって言ってくださるんですけど、やっぱ一緒にね、こう楽しくやるとスコアも良くなるなっていうのは非常に思いましたので、はい、はい、ということで、今日は私がすごく嬉しいコラボ、コラボじゃないな、ゲストで来ていただいて嬉しかったです。ありがとうございました。またいつか、またお願いします。ぜひお願いします。はい、その時までにはもうちょっと上手くなっておきます。はい、上手かったけど。いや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 。
はい、ということで今日はスペシャルゲスト南ちゃんでした。ありがとうございました。撮ってくるんですか？撮ります撮ります。え、多分ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。そして SNS もやっておりますので、ぜひフォローしてください。バイバーイ。